湯げ大橋湯げ大橋は、愛媛県の湯げ島と佐島との間にかかる橋梁。上島下橋構想の一環で、最初に着工、完成した。シャバリ橋。1996年3月開通。落ち群湯げ町は、愛媛県の東北橋に位置し、広島県境に接する、湯げ島、佐島、だ二つの島からなる。しかしながら、離島であることから、社会的にも、 経済的にも多くの課題を抱えていた。佐島では、湯気町の中心地であり、役場もある湯気島と海峡を隔てていることから、受領、修学など生活、経済活動の面で大きな支障があった。このため、湯気島と佐島とを結ぶ河橋は、島民の長年の悲願であった。この実現に向け、愛媛県と湯気町では1989年度より、 湯気大橋建設事業を事業化し、詳細な調査や計画を進め、1990年度から主橋料の株工事に着工し、1996年3月開通した。湯気大橋の完成は、湯気島と佐島の一体もとより、交通の安全確保、時間短縮さらには、町土の有効利用と、相まって住民生活の向上、地域産業の振興、 地域の活性化に大いに寄与することが期待された。なお、本市加橋以外では、愛媛県最初の東し部加橋となる関前村は広島県側とつながった。ありがとうございます。